空っている意味あるのかな。会社辞めてきた。空も学校辞めなさい。少し休もう。うん、本当に学校辞めちゃったんだね。東京にも空があったんだね。山の色は変わっていくんでしょ。今までずっと同じ空しか見てこなかったんだね。もう空がいない方がいいでしょ。空がいない人生なんて考えられない。空がいて邪魔じゃない。もう当たり前じゃない。生活が変わった。いつまでもこのままでいたいけど、ずっとこのままでいいのかな。なんでおばあちゃんが自殺したって教えてくれなかった。隠してたわけじゃないんだけどね。言わなくてもよければ言いたくなかった。うん、ママこそ悲しい思い出しちゃってごめんね。空ちゃんはまだたくさんの道を選べるからいいじゃん。空ちゃんは何がしたいで、空ちゃんはやりたいこんねえだけ。